第1試合にクラッシークラス3分2ラウンドを行います。アウコーナーアライブ所属170センチ63.9秒、橋本健一。赤コーナーパラエストラ岐阜所属165センチ64.9秒、河合直樹。サルビー浦友和山本聡、レフリー鈴木俊春。ジャブしかじていきなり来るぞ、いきなり来るぞ、はい、オッケー、コーナーに押し込んでもいいよ、ケンジさん、コーナー、そうそう、コーナーに押し込んでもいい、前の足、前の足かれるぞ、前の足かれるぞ、前の足かれる、そうそう、相手その前に来るの得意だから、ケンジさん、相手その前に来るの得意だぞ、腕三角もらえ、腕三角、30秒、ブリッジ強い、ブリッジ来るから気をつけて、そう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 、コントロールして一個、そう、そのままケンさん、マウンできるぞ、そのまま脇もらっとけ、そのまま足だけ力使いすぎだよ、バック取れる、バック取れる、動き泳がしてバック取ってもいいよ、動いていけばついていけるかな、まず戻せ、まず戻せ、そうそう、戻るぞ、足もいけるから考えろ、リラックス、そう、足もいけるから考えろ、得意な抑え込みでいくよ、ダメだったら戻れ、相手の強いブリッジだけ気をつけましょう、相手の強いブリッジだけ、だそれは決まんないから大丈夫、いや、そのまま起き上がっててもいいから、そう、まずハーフもらってからパスでいいよ、ケンジさん、ハーフもらってからパスでいいよ、そう、首しっかり、首と脇もらいましょう、ナイス、ハーフだけやめ、ハーフだけやめ、ブリッジ気をつけろ、一回腰切ってもいいぞ、ケンジさん、一回腰切ってもいいぞ、1分、残り1分、そう、バランス、それ腕持たせるか、変に腕出して10時来るから、下なんだよ、左腕キープしろ、サイドにいいよ、ケンジさん、時間見て決めに行くぞ、決めに行くぞ、いい、時間もないから大丈夫、足からだけ気をつけろ、第1ラウンド終了です。ここで両選手の紹介を行います。赤コーナー河合直樹、原ストラック岐阜所属165センチ64.9、岐阜県出身26歳、アマシュート戦績8勝8敗、2008年中央分フェザー級優勝。青コーナー橋本健二、総合格闘道場アライブ所属170センチ63.9キロ、愛知県知多市出身27歳、アマシュート戦績8勝8敗、2011年東海選手権ライド級3位。落としてもいい、そう、そこからサッと展開で、首
返ししろ、繰り返ししろ、外外外倒せ倒せ、走せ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 、立たすなよ、もう立たすなよ、やりやすいところでやれよ、まずまずこっちでリラックス、さっきのハーフからでいいから、ケンジさん、相手それ腕巻いてくるぞ、相手腕巻いてくるぞ、相手すくって腕巻いてくるぞ、アームバーンになってくるから、アームバーンになってくるから、アームバーンになってくるから、手出しすぎるな、ケンジさん、頭の手を離せ、そうそうそう、乗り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 、立たすなよ、立たすなよ、足勘来るから、足勘来るから、足勘来るぞ、もう引っ込み行け、それで行けよ、前行け、前行け、腰蹴って、腰蹴って、まず相手足ワイパーで抜けるんじゃない、45前行け、前行け、登ってけ、登ってけ、45ラスト45決めるぞ、これ決めていくぞ、決めていくぞ、もう決めていくぞ、こっちはハーフ、1個目いけって、何個までいけるぞ、1ラウンド1ラウンド1ラウンド、はい、残り15、はい、ケンジ行くぞ、回ってもいいぞ、そこで膝抜いて、試合終了です。ただいまにスコアの集計に入ります。採点結果を発表いたします。3年目ユダ20対18青橋本。